いやー、刹那圭介だよー。あー、ちょっと待って、初見の方、ちょっとこいつ切ってないやつ出てきたわって思って、ちょっとブラウザバックするのやめてくださいよ。はい、というわけで、まあ赤髪の音量やっていきたいと思います。あれ、ハートが一つついとるわ。これはあれか、一周目クリアした剣一つ目がついたってことで、二周目がクリアしたら二つ目もつく的な、そういうことかな。まあとりあえずやろう。ああ、そうそうそう、第2部が始まってトイレ見に行くところから始まる。よーし、いませんね。よし、なんか箱がありますね。異常なーし、異常なーし、異常なーし。三つ目、ここにおるんかーら、レンカー。異常なーし、異常なーし。異常あるよ、レンカおらんよ。くそ、何か落ちてるわ。非常階段の鍵を手に入れた。なんでこんな鍵があるの。シュウに知らせよう。待てよ、ちょっと待って。非常階段の鍵なんか、第一部で拾ったか、俺。あ、そうだ、そうだ。そこでメニューは、メニュー。あれ？まだ開けんのか、今。どんだけアイテム持っとんかなって思っとって。レンカがトイレにいなかっただと？こっちにも来なかったから、入れ違いにはなってないはずだ。あ、同じセリフやな。一部と一緒。第一部と一緒のセリフで、ちょっと俺も見てくるぜ。で、ついてくる。あ、ちょっと待ってよ。あ、聞いてない。しばらくこの場所で待つことにし、ああ、一緒に行かんパターンになったんや。第一部は一緒に行って探しに行った感じじゃん。Cはなかなか帰ってこなかった。日が沈み、あたりは暗くなってしまった。お？展開違う。あ、帰ってきた。あれって。もう、待ってたのに何やってるのよ。何やとん、本当に。なんか段ボールで壁作ってるような感じなんやか。え、お前もしかして、家、お差し押さえられて家ないん。やけん、ここで、今日はここで寝るわって感じで、段ボールで家建ててやん、これ。全然家になってないじゃん。この段ボールの中に隠れてるんじゃないかと思って調べてたんだよ。ああ、家差し押さえられたの、レンカの方だったんだ。そうなんだ。なんて、おい、そんなわけあるか、ボケ。そしたら段ボール崩しちゃって、クローザもだぜ。身動きが取れねえ。アホやん。ただのドジやないか。レンカがいなくなった場所に非常階段の鍵が落ちてたんだよ。おい、そういうの早く言えよな。無駄足じゃねえか。言おうとしたら勝手にこっち探しに行っちゃったんでしょ。やば。なんかこのゲーム、やたら噛むんやけど、俺。そうだったっけ？すまん。しかし夜になっちまうとはな。レンカが心配だ。ユーリ、それ使って先に調べに行ってくれよ。俺もここなんとかしたら行くからよ。手伝うよ。ありがたいけど、ユーリの力じゃ無理だぜ。これ本が詰まっててめちゃくちゃ重い。そう、シーは力持ちだから大丈夫よね。おう、すぐ終わるぜ。ちょっとゆっくりめに喋れるように心がけんかったら、俺なんかよう最近かもな、このゲームに関しては。頑張って。重くて動きそうもない。おわっつって、俺はシュウに話しかけたつもりなのに段ボール調べおったで。それにしても、非常階段とか第一部じゃ全然入らんかった。今まで行けなかった屋上に行けるかも。屋上に行ってみよう。お、いきなり屋上か。屋上って結構怖いんですよね。何が怖いかって、自殺？なんなん。屋上にいるリア充とかですよ。弁当とか食いやがって、くそ。あ、ここも開けれるんだ。やった。あ、なんかある、なんかある。これはなんだ。8年前の出来事、この場所に残る強い記憶。え、もうそういう見えるパターンですか。
なんて読むこれ、レイカちゃん、あ、これでレイカちゃんって読むんじゃ。だからレイカちゃん言いよったんじゃ。一文字違いやって、顔も似とって。この本すごい面白かったんだよ。今度借りて読んでみてね。うん、でももうこの学校にいられないの。髪型めっちゃ似とるやん。ちょっと切り方変えた感があるけどさめっちゃ似とるわ、ほんと。それは間違う。もしかして双子ってレベルでさ。え？お父さんの仕事の都合でね、引っ越すことになっちゃったんだ。急に決まったことなの。朝から言おうって思ってたんだけど言い出せなかった。ごめん。そんな、あ、レイカっていう親友が転校してしまったって感じなんだ。出発はいつなの？明日の早朝。見送りとかは大丈夫だから、向こう行っても電話するよ。手紙を書くよ。だから泣かないで。私だって辛いけど笑顔で送り出してほしいの。うん。あいつこの時間に何やってるんだ？なんか隣のクラスの友達が転校しちゃってから、あんな感じ外ばっかり見てるみたい。ふーん、使命っぽいやつだな。ちょっとからかってみるか。おーい、そこの外見てるやつ、こっち来いよ。お、なんだなんだよ、シカトかよ。涼子さんを無視するなんて無礼にも程があるわ同級生の女の子をさん付けって下の名前にさん付けて、どんだけコビ使っとんなこいつお前あれか、ドラえもんでいうスネ夫タイプかどうでもいいけど、俺スネ夫緑のイメージがあるんよ。髪の毛緑やけん、なまらスネ夫感が出とるな。いや、俺の感じ方やけどさ。まあいい、次のターゲットは愛人するか。いじめのリーダー的な感じなんだな。りょうこさん何してるんですか？あ、間違えた。りょうこさん何してるんですか？ああ、ご両な。ん？こうしてやるんだよ。それってあいつの靴超ウケるんだけど、今日はこのくらいにしておいてやるか。帰るよ。なるほど、こんな感じでいじめが始まったってわけね。俺いじめられたことないけんわからんけど、こういうなんつうか、友達がおらんようになってぼーっとしとるところにいじめされるっていうパターンが多いんかな。わからんけど、私の靴がない。りょうくさん、休み時間終わりますよ。ああ、授業サブロックら関係ないよ。またですか？文句あんの？ないですよ。一緒に私もサボります。新しくターゲットにしたあいつ、リアクション薄いよな。もっと泣いたり嫌がったりしないとつまんねえんだよ。なんか不気味なやつですよね。静かにうちらのことを恨んでさ。なんかあだ名つけません？その方が呼びやすいし。そうやな。ああ、そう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 。俺さ、ちょっとさ、あの子にあだ名つけたことあるんよ。お姉さん先生って。いいやん、ちょっとバカにしとおかねえでいいやん。いいっすやん。それいいんちゃいます？あだ名ね。例えば？だから、お姉さん先生でいいやないですか。頭良さそうで、ちょっとからかいがいある名前じゃないですか。いいじゃないですか。うちらの子って恨んでそうだし、女だから裏子とか、どうかな。いいな、それ。それで行こう。あ、ちょっと待って。クラコとかちょっとね、なんか破天荒っぽい名前でかっこいいやん。そういうん、いじめる対象につけたらあかん。お姉さん先生っていう真面目そうな感じでバカにするっていう感じで行こうぜ。ええー。ん？それとも俺のいじめる時のセンスが悪いんかな。いじめ方がちょっとセンスないんかな、俺の。まあいいか。裏子いじめ、また殴ったり蹴ったりしちゃいます。その方が効果ありますよ。一度暴力事件で定額食らったから2回目はまずい。そうでしたね。あの相手入院したまま転校しちゃいましたね。あ、そんなにやったんか。やりすぎだろお前。喧嘩なら誰にも負けないよ。
そこ誇るとこ。ストリートファイターでもやんよんか。やだ、やめてよ。やめてって言われてやめるバカいるわけないでしょ。はい、やめます。冗談です。その嫌がる顔がたまらなくて、たまらなくいいな。緑、やれ。緑って名前だったんだ。名前 見た目通りやな、クソ。せめてスネコとかね、スネオの子でな、スネコでいいやん。もうスネコって呼んだろうかな俺。ハサミで髪の毛切ってあげる。長くて鬱陶しいでしょ。なんでこんなことするの。いっぱい切れたよ。気持ち悪いから捨てちゃうね。あ、だからその髪の毛一つ一つに念がこもって動くようになった的な感じなんだ。床に落としたらミミズみたいで余計に気持ち悪い。ふっ、はっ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 。絶対こんな声じゃない。誰か来る。隠せ隠せ隠せ。ちょっと入ってろ。声出したら立たじゃ浮かないからな。あ、それでオープニングの時みたいに、オープニングの時みたいに映像が流れたんか。落ちてる裏毛の、裏子の毛どうする。その辺に散らしておけ。あ、これも終わった。オープニングの映像で、おい裏子、隠れてないで出てこいよ。あ、これ隠れとったんじゃ、閉じ込められたんじゃなくて、先生にチクりやがってぶっ殺す。ようこさん、まずいですよ。今の時間、まだ先生がいます。くそ。なんで読むこれ。あ、これで緑だったっけ。緑のやつ、何をもたもたしてるんだ。今度はなんだ。私の靴、返して。返してやるよ。これが取れたらな。え、そういうことだった。それで取りに行った感じなんだ。さあどうする。リョウコさん捕まえてきましたよ。まあすごい大変だったんですよ。ちょっと遅かったけどいいタイミングだ。よくやった。え、何。ああ取りに行ったんだ。よかった、取れた。緑、あれを貸せ。まさかこれを今。早く渡せっての。おい、ウラコ、これ見てみろ。いや、それ、毛虫。そうだ、緑が いちごのパックリ山盛り捕まえてきたんだよ。そんなに、頑張ったな、緑。ほらよ、あちょ、嘘、落ちちゃったよ。え、え、どうすんの。早くから、ここから離れるよ。罪悪感なしかよ。はぁ、はぁ、どうするの。やばいよ、マジでやばいよ。やばい、何が。ウラコが勝手に落ちたんだろ。はぁ、はぁ、間抜けな最後だったな。くっくっく、ああ本当に面白いな。はぁ、はぁ、はぁ、つくづく俺はさ、こういうゲスキャラの声当てるんが得意やなと思うよ。笑ってる。なんでこんな状況で笑えるの。狂ってる。ようやく緑の方は罪悪感というか、自分のやゆることがまずいことだって気づき始めたんかな。彼女の死は自殺として扱われた。意思はなかったが、屋上からの飛び降り、周囲から孤立していたのもあり、誰もが自殺だと思い込んで。これは過去の出来事？うちの学校でこんな事件があったなんて。こんな殺され方をしたんじゃ成仏なんてできるわけがない。花金さんは生きている時も死んでからもずっと苦しんでたんだね。ユーリは強く感じた。助けてあげたい。そうですね。これは悲しすぎる。お？過去の世界に飛ばされたみたいね。あ、過去の世界これ。すごいな。あの声で言ってた過去を変えるチャンス、私は無駄にしない。花金さんを探しに行こう。これはもしかしてマルチエンディングで、選択肢次第では助けれんエンドもあるんかもしれんのか。頑張ってやっていかなな。ところでこれはどこに出ていけばいいんだ。
せっかくやけん3階から一つ一つ降りながら調べていくパターンでいこう。アイテムは全部消えたんやな。ところで何これ、あったわ、前回のパートにあったやつか。これ週にもらった謎の飲み物、すごいまずそうな名前だから飲まないで取っておこう。これがあるってことはいつかこれが役立つ時来るんかな。あとは非常階段の鍵。じゃあ今回のパートはこの辺で終わりとさせていただきましょう。ああ喉が。はい、ご視聴ありがとうございました。週明け